バービーボーイズは1984年にメジャーデビューした日本のロックバンドです。いわゆる80年代後半のバンドブームの時にヒット曲を出し、当時の若者を中心に大きな人気を得ていました。バービーボーイズの最大の特徴は男女2人のボーカルがいることと、それを生かした男女の掛け合いによる他に類を見ない独特な歌の世界でしょう。しかしあまりに独特なため、長い間ちょっと極物チックに見られていた気がしないでもなくて、でも最近ネットが普及してからですかね、再評価も進んでいると思います。そして何より個人的には日本のギターバンドとしては初めて好きになってファンになったバンドだったので、かなり思い入れがあります。今回はバービーボーイズのオリジナルアルバムを中心に語ってみたいと思います。バービーボーイズは1982年にギターの今迫こと今道智隆、ボーカルサックスのコンタこと近藤敦を中心に結成。以下メンバーの名前は継承略でニックネーム通称で呼ばせていただきますね。当初は男性4人組だったのですが、京子が当時在籍していたバンドの集客力に驚き、今さは京子を引き入れることを計画し、男女掛け合い型の曲を書いて、最初はゲストボーカルという形でライブに出演してもらい、そこからなし崩し的に京子を巻き込む形で CBS ソニーの SD オーディションに参加してグランプリを受賞。メジャーデビューが決まります。しかしデビュー直前にベースの阿部王子が脱退、急遽エンリケが加入しています。1984年9月にシングル暗闇でダンスでエピックソニーからデビュー。1985年2月にセカンドシングルもうやだとアルバムファーストオプションをリリース。バービーボーイズの特徴、男女ツインボーカルによる掛け合いと80年代ニューウェーブからの影響を感じるバンドサウンドというのはこの時点で確立されているのですが、まだとっちらかってるというか洗練されてない印象を受けるアルバムです。その分アクの強い曲が多いとも感じます。1曲目返さないはストレートで疾走感のあるかっこいい曲です。2曲目のひねくれファンクって感じの節だら vs 横島とかは、最初聞いた時は得体の知れないドロドロとしたものを感じました。3曲目のシワ喧嘩ソング嫉妬嫉妬嫉妬も強烈でしたね。しかしそれを上回るインパクトがあったのがデビューシングルでもあった暗闇でダンスです。テンポの速いニューウェーブファンク的な演奏に男女の掛け合いの歌というか言葉の投げつけ合いのようなボーカル。曲としては荒削りなのですが、なんというか勢いテンションがやたら高くて、最初聞いた時はなんだこれってあっけに取られた感じでしたね。そして最後10曲目冗談じゃない。これがちょっと問題作というか、曲としてはミディアムテンポのメロディーコード進行アレンジ全てがとても綺麗な曲なのですが、歌われている歌詞の内容は男女の間に子供ができちゃったと。で男性はその行為をすごく後悔して冗談じゃないと言って、で女性の方はそのことを受け止めて諦めてと言っている。自分がこのアルバムを初めて聞いたのは中学生の時で、バービーの歌詞って男女間のあれこれが歌われていて、正直自分はその意味をちゃんとは理解していなかったんですけど、さすがにこの冗談じゃないの歌詞は何を歌っているのか分かって、うわーと思って、こんなのを聞いてるのを親兄弟に知られたらまずいなとかそわそわしちゃって、しかし一方でこの曲のメロディーとか演奏とかすごくいいなと思ってて、そのそわそわ感も含めてこのアルバムで一番印象深い曲と言っていいかなと思います。続いて1985年6月にサードシングルでもしょうがないをリリース。85年10月に4枚目のシングルチャンス到来をリリース。そして1985年11月にセカンドアルバムフリー B をリリースします。前作よりさらに無駄を削ぎ落としたタイトなサウンドになり、曲的にもより繊細な部分も感じられるようになって進化しているように思います。自分がバービーボーイズを知るきっかけとなったのが
このアルバム収録でシングルにもなったでもしょうがないのプロモーションビデオをたまたま見たことで、それでその PV が結構際どい表現があって放送禁止になったという疑惑付きのものでした。それが当時中学生だった自分にはもう怖いくらいに刺激的ですごく気になって、多分86年の最初の頃このアルバムを買ったと思います。もう全曲好きと言っていいほどなんですけど、特に好きなのは後に12インチでシングルカットもされる負けるもんか。個人的にはバービーの代表曲だと思っています。男女掛け合いによるドラマ仕立ての歌詞が本当にスリリングで、そのシチュエーションが3分ほどの短い間で過不足なく伝わってくる。演奏はタイトでスピード感のあるリズムにクリーントーンのアルペジオを中心としたギター。この時期の今さのギタープレイはザ・スミスのジョニー・マーに例えられることも多く、同時代で一番旬のイギリスのバンドを思わせる音をタイムラグなしに出していたとも言えます。また少し話はそれますが、負けるもんかの12インチの B 面に入っているカモンレッツゴーと飛んでみせろはライブでの定番曲でファンなら必聴です。特に負けるもんかとカモンレッツゴーが初期の代表曲って感じがしますね。続いてもシングル曲のチャンス到来なんですけど、こちらもバラード系の代表曲だと思います。バービーの歌詞は男女間の気持ちのもつれ、すれ違い、ぶつかり合い、当時中学生だった自分からするとすごく大人の恋愛を書いているようで、正直意味も分からず聴いているところがあったのですが、この曲は関係がこじれる前のもっとピュアな感情を歌っているようで、当時の自分からしたらリアルにドキドキできる感じですごく好きでしたね。サウンド的にはザ・ポリスの見つめていたいを彷彿とさせるようなアレンジです。実際当時のインタビューなのでザ・ポリスからの影響はあるようなことを読んだ記憶があります。そして個人的にバービーボーイズで好きな曲トップ3に絶対入る曲、ラスト10曲目のダメージです。ミドルテンポの切ないメロディーを持った曲です。バービーはアルバムの最後にこういった切ない系の曲を持ってくることが多く、それが大体全部名曲なんですけど、自分は特にこの曲が好きですね。男女の別れの時、男性側の強がっている心情を歌っているんですけど、ラスト近くになって女性側の気持ちが重なってくる、その構成が本当に見事なんですよね。あとギターソロがすごくいいです。おそらくストラトのアームを多用した細かく揺れるようなサウンドで、本当に泣いているような音で感情を揺さぶられますね。フリービーは最初に聴いたアルバムということもあって、個人的にはバービーで一番好きなアルバムです。全体的にクリーンでシンプル、ちょっと空間のあるアレンジサウンドになっていて、それがさっきも話に出たザ・スミスとか当時のイギリスのネオアコ系とかを思わせるようなところがどこかあって、その透かしているようで尖っている感じが自分がこれを好きな理由でもあります。このフリービーが出た時点でバービーはまだかなりマイナーな存在だったと思います。それが1986年10月リリースのシングルなんだったんだセブンデイズとアルバムサードブレイクでかなり知名度が上がって若者を中心に人気が高まっていきました。サードブレイクのサウンドは以前より厚みのある迫力のあるものになっていて、それがメジャー感みたいなものにもつながっていると思います。先行シングルになったなんだったんだセブンデイズはこれまでのバービーの中では珍しい部類に入るメジャーコードの明るい曲でめっちゃキャッチーな曲です。この曲のイメージが強いためか、このアルバムはバービーの中で一番明るくストレートな作品という印象です。その中で個人的に好きな曲はまず2曲目のどんな問題。これはバービーの曲の中でもトップクラスでテンポの速い疾走感のある曲で、メンバー曰く初期のバービーはよく速い、暗い、うるさいと言われたそうで、このアルバムで一番その特徴が出ている曲です。そして何か浮遊感というか地に足がつかない感じで疾走していくような不思議な気持ちよさがあります。で、自分がこのアルバムで一番好きな曲は B 面1曲目の打ち上げ花火です。ミディアムテンポの切ない系の曲で
歌詞は男女がすれ違っているんだけど、最後で元の鞘に戻るんじゃないかと思わせて終わっていて、聴いているとなんだか青春って感じがするんですよね。1曲目のギターリフの効いたスリリングな離れろよもいいし、ラストのバラードラサーラもいいメロディーの名曲だと思うし、結構粒揃いの曲の入ったアルバムですが、例えば早まったら嫌だぜあたりは泥臭い古典的なロックみたいな感じがあって、当時はちょっと苦手でした。それもあって個人的には当時フリービーに比べたら好きじゃなかったんですけど、聞き直してみたら、早まったら嫌だぜとかショート寸前あたりのゴリゴリしたサウンドがめっちゃかっこいいなと思って、ロックバンドとしてバービーを見たとき、もしかしたらこれが一番いいかもと思うようになりました。その後1987年4月にシングル「メギツネオンザラン」をリリース。これが三ツ矢サイダーの CM ソングになって、この曲でバービーはブレイクしたという印象を持っていますね。そして87年9月にシングル「泣いたままで Listen to Me」、10月に4枚目のアルバム「Listen Barbie Boys 4」をリリース。サウンド的には以前よりリバーブ感の強い80年代後半らしい音になっています。曲的にも粒揃いで、ファンの間ではこれを最高傑作に挙げる方が一番多いように思います。1曲目「鉢合わせのメッカ」は作曲がバンド名義になっていますが、ベースのエンリケがメインで作った曲だそうです。変拍子のイントロが意表をつくハードな印象の曲です。2曲目シングルカットされた「泣いたままで Listen to Me」は初期バービーのラフさや勢いと、これ以降のバービーの完成されたサウンドとの中間に位置するような曲に思います。これも代表曲の一つだと思いますね。そしてメギツネオンザランですが、イントロのギターはもろ U2 ですね。これを聞くと U2 が世界的にブレイクしたのがこの時期だったかと思いますね。なんなら他のバンドもこのディレイの効いた U2 風のギターは散々真似をしていた、そんな時期でした。でも曲の本編に入るとバービー独自の世界観に入っていきますね。奔放な女性に対して気後れをしているような男の心情が歌われていて、それが CM の印象もあってか、どこか甘酸っぱく感じられて、当時の自分の心情にもフィットしたんでしょうね。結構思い入れの深い曲です。他にも良い曲が多くって、全体に完成度の高いアルバムだと思いますが、個人的に一番好きな曲はラストのナイーブです。バービーの歌詞の多くは男女間のこじれとか、ある程度大人でないとちゃんとは理解できないものが多いですが、時々この曲のようにそれこそナイーブでピュアな感じの歌があって、そういうのが突き刺さるんですよね。静かに始まり、サビでテンポアップするアレンジも、胸がキュンとなる感じで、ダメージ、ラサーラと並ぶ切ない系の名曲だと思います。リッスンの全体的なサウンドとしては、全体にかかったリバーブの感じ、特にゲートリバーブのかかったドラムなんかは80年代特有の音で、それが苦手という人もいるかもしれません。ギターは割と歪んでいるんですけど、キラキラしていて迫力がありつつ、空間の広さ、透明感みたいなものも感じます。80年代バービーボーイズの完成形みたいな印象を抱くアルバムです。続いて1988年3月にブラックリストというアルバムが出ていまして、これはファーストからセカンドの頃の曲をリミックスしたベスト版で、当時のインタビューでもファーストからセカンドの音に不満があったとメンバーは話していて、それで当時のリッスンあたりに近い迫力がありつつ空間が広がったような音にリミックスされています。メンバー的にもこれの仕上がりには満足しているようですが、個人的には少しだけ好きじゃないところがあって、それはブルーブルーローズのボーカルにくどいディレイがかかっているところ、あとチャンス到来のサックスソロがソプラノから多分アルトに変わっているところ、この辺が気になるのはオリジナルに思い入れが強いからかもしれません。客観的に聞くとミックスバランスはすごくかっこよくなっていると思います。そして選曲は最高ですね。欲を言えば飛んでみせろのスタジオ録音版とか入っていれば
さらに最高で最強だったかもと思います。で、1988年6月にシングル使い放題テンダネスがリリースされて、それを含む Just Two of Us というアルバムが出ています。これはコンタ主演の映画二人ぼっちのサントラという形で、名義もレディオ K バービーボーイズとなっていて、レディオ K というのは今さコンタにノセカンという方を加えた3人のユニット名だそうで、全6曲中4曲がレディオ K 名義になっています。バービー名義の使い放題テンダネスと、もう1曲の方はインスト曲なので、使い放題テンダネスのシングルを持っていたらあまりうまみのないアルバムですね。自分もリアルタイムではスルーしていて聞いていませんでした。実際に聞いたのはサブスクの時代になってからですね。しかし使い放題テンダネスってバービーの全盛期の曲にしてはマイナーな感じがしますね。でも正直めちゃめちゃかっこよくて好きな曲です。続いて1989年1月1日にシングル目を閉じておいでよをリリース。この曲は CM ソングにもなったバービー最大のヒット曲です。後のモノマネなんかでこの曲だけは知っているという方も多いと思います。そして1989年2月に5枚目のアルバムルート5がリリース。リスンやブラックリスト、そして直前の目を閉じておいでよの商業的成功を受けての作品ということで、バービーとしては最大の50万枚以上の売り上げを記録しました。しかしアルバムの内容としてはまとまりがよく完成度は高いように思えるのですが、どこかおとなしくて地味な印象を受けるものになっています。またそれまでは意識して使っていなかったシンセサイザーやキーボード類もちょこちょこ使われていて、新たなことをやっているのですが、ロック感が薄まり丸くなった印象を受ける原因にもなっていると感じます。しかしそれはサウンドの面の話で、楽曲自体は方向は全然変わっていなく、聴けば聴くほど味の出てくるアルバムという感じがします。目を閉じておいでよはバービーの代表曲として超有名ですね。しかし歌詞の内容は結構露骨と言っていいほど男女の行為を描写していて、でもなぜかテレビとかで流れてもそこまで下品に聞こえない、なんでしょう、歌詞の言葉のチョイスなのか、そのあたりも稀有な曲ですよね。後にシングルカットされたチビは全然尖ったところがなく歌謡曲のように聞こえて、当時は好きじゃなかったんですが、改めて聞いてみるとアンニュイな感じが心に染みて好きになりました。京子の力の抜けた自然体の歌い方がいいです。さあどうしようはカモンレッツゴーやワイワイワイに通じる明るいロックンロール、パーティーソングって感じでいいですね。あと個人的にこのアルバムで一番好きなのが迫ってデイバイデイ。これってシングルカットされてませんでしたっけっていうくらいキャッチーでバービーらしい曲。これはかっこいいですね。で、聞き直していて気づいたんですけど、このアルバムでは京子のボーカルが攻撃的な感じがほぼないんですよね。それもおとなしく物足りなさを感じた原因の一つだと思います。これは個人的にもリアルタイムで聞いたとき、目を閉じておいでよ、さあどうしよう、迫ってデイバイデイ以外は全然ピンとこなくて、友達が買った CD を 2,3 回聞いて、それ以来全然聞かなかったんですよね。リッスンまでは本当に聞きまくっていたんですけど、正直言うとこの頃にバービーから心が離れていっちゃったんですよね。またはマイナーな時に応援していたバンドがメジャーになると心が離れてファンを辞めるみたいなことってよく聞く話ですけど、それと同じような心境だったかもとも思います。で、1989年11月にシングル三日月の憂鬱をリリース。1990年3月にシングル勇みやしさみをリリース。1990年4月にアルバムイーニーミーニーバービーモーをリリースします。これがバービーボーイズ最後のオリジナルアルバムになるんですが、個人的にはさっき言ったようにルート5のあたりで心が離れて、このアルバムをまともに聴いていませんでした。それが最近になってこれ聴いてみたら
かなり面白いアルバムだなと思って、サウンドはルート5よりエッジが立った感じでマニアックさを感じる反面、三日月の憂鬱、勇み足サミー、ノーマジーン、アイマイテンションとシングル曲が4曲も入っていることからキャッチーな印象も受けます。あと今さが歌う曲とかインスト曲やサウンドエフェクトでサイズの松浦雅也さんが参加していたりと、今までにないこともいろいろやっています。個人的に好きな曲を挙げていくと、まず三日月の憂鬱、初期の曲に通じる勢いのある曲です。コンタのウォーウォーウォーというのがインパクトあるけど、はっきりしたサビがないシングルにしては変わった感じの曲で、ギターのサウンドアレンジがかっこいいです。アイマイテンションは典型的なバービーらしいシングル曲って感じがします。ギターリフとちょっと重めのリズムがかっこいいです。勇み足サミーもシングル曲ですが、A メロが変拍子になっているところがあって攻めている感じ。サビも切れ味鋭くってキャッチーでかっこいいです。静けさには京子作詞、エンリケ作曲のスローな曲。ちょっと暗めの曲ですけど、今さやコンタを作る曲ともちょっと違う感じがあって新鮮な印象です。京子の淡々としつつ切ないボーカルと間奏のベースソロとスキャットがいいですね。なななでは一部でリズムループやシンセを使用して新しいサウンドに挑戦しています。これが聴き直して一番おっと思った曲で、こういった打ち込みを取り入れたサウンドのバービーって全然ありだったんじゃないかと思いました。12弦ギターの音もどことなくストーンローゼスあたりを連想させると言ったら飛躍があるかもしれませんが、なんかすごい可能性を感じる音なんですよね。ワルツはタブレやシタールっぽい音が入っているかなりサイケデリックなサウンドの曲。こういうのは個人的に大好きなやつです。ラストのバラードおやすみよそ者はコンタがいつもよりかなり低いキーで歌っていて、最初これ誰が歌ってるのって思いました。でこの歌詞がそれまでのバービーの歌って男女が血話喧嘩をするにしても何にしても同じ世界観同じレベルで言い合ってる感じがしたんですけど、この歌では男性がものすごく突き放した辛辣な感じに聞こえて、噛み合わない全く違う世界を生きる男女が歌い合ってる風に聞こえるんですよね。それがラストのあたりになって男側の優しさというか人間味がちょっと見えてくる感じで曲が終わるんですよね。最初のコンタの声があまりにも冷たい感じでちょっと怖く思えるくらいで、この曲どうなっちゃうのとか思ったんですけど、これも改めて聴いてうなった曲ですね。このイーニーミーニーバービーモアって自分も当時ちゃんと聴いていなかったし、ファンの間でもあまり人気のない作品だと思うのですが、今の目線で聞くとこの先を聴いてみたいと思わせる部分を多く感じるんですよね。ラストのアルバムではありますが、かなり攻めの姿勢の見える作品だと思います。だからここで解散になったのがすごく残念なんですよね。聞かなくなっていた自分が言うのもどうかとは思いますが。それで1992年1月にバービーボーイズは解散してしまいます。その後何度か単発で再結成をしてライブを行ったり、2019年には新作の音源もリリースしています。この時の新曲も一発でバービーとわかるバービーボーイズでしかないって感じの曲で、30年とか経っても変わらない唯一無二のバンドだなと思います。コンタと京子によるツインボーカル、そこで歌われる男女間のいろいろな事柄、その歌詞やボーカルスタイルの独自性は多くの方が語っているので、今更自分が語るまでもないかなとも思います。しかしその男女デュエットのスタイルが演歌とかムード歌謡くらいしか比較するものが誰も思いつかなくて、バービーが歌謡曲っぽいと思われる原因になっていたと思います。だから80年代にバービーは従来のロックファンからは距離を置かれて、当時の硬派っぽい雑誌やメディアからはあまり評価されなかったように記憶しています。しかし当時中学生くらいだった自分たちの世代は
単純にかっこいい新鮮なバンド、歌詞も大人の世界って感じで憧れを持って聴いていて、これはロックっぽくないとか芸能界っぽいとかそういうことを気にせず熱狂的に応援していたように思います。で、自分がバービーで一番喋りたいなと思ったのはそのアレンジとかサウンドの面なんですよね。バービーの音は80年代のニューウェーブ、主にポリスとか U2、たまにスミスを引き合いに出されることが多いですけど、そのあたりのバンドと似ているかと言われるとそうでもない感じで、それは日本語の歌詞を聴かせるためのメロディー、コード進行などが非常に独特であるからなんでしょうけど、それくらい歌の存在感が強いということなのでしょう。しかし自分みたいなバンドをやったりしていたサウンド志向の人間からすると、それ以上に演奏がすごいかっこよくて面白く感じるんですよ。特にイマサのギターはカッティングからアルペジオ、ギターソロまで独特の響きがあって、ライブではそれを一人で流れるように弾いていて、一見シンプルに聞こえるかもしれないんですけど、よく聞くと結構細かいことをやっていて、引き出しがすごく多い、飽きさせないアレンジになっているんですよね。あとドラムとベースもかなり個性的な音を出していて、ベースは固めの音色でスタッカート気味に弾くことが多く、それで結構動きのあるラインが多い印象。ドラムはスネアとキックをかなり強調していて、ハイハットの刻みは控えめ。ライブ映像を見てもあえてハイハットを減らしてスネアを強調しているように見えます。このリズム隊の絡みが独特の緊張感を生んでいるように思います。時々バービーはバンドブームの頃に売れたバンドだけど、コピーバンドがほとんどいなかったみたいな話を聞きます。それはキーの高い男性ボーカルとキーの低い女性ボーカルが揃うことがまず難しいというのはあるんですけど、楽器隊もコピーするのが難しいバンドだと思います。それはテクニックの面というよりは、ギター、ベース、ドラムの3人のやっていることがそれぞれ独特でアクが強いのに、一緒に演奏するとなぜかまとまって聞こえるという、このバンドならではのマジックがすごくあると思うからなんですよね。と、バービーボーイズは個性が強すぎるためにフォロワーも現れず、ジャンル的にも大まかにニューウェーブっぽいロックとは言えるけど、どこにも属さない感じが強くて、歴史とか文脈や人脈を重視するような評論・評価からは抜け落ちて語られることが少なくなってしまっていたバンドだと思うんです。しかし自分たちバンドブーム直撃世代も良い年齢になってきて振り返ってみると、バービーボーイズの唯一無二さ、歌われている心情のリアルさとか、またはシンプルなギターバンドの形をとってはいるけど、アレンジのアイデアの豊富さと5人のメンバーの表現力などなど、改めて気づかされることがたくさんあり、文脈みたいなことばかり気にしていると聞き逃してしまいがちなので、これはなんかすごいぞと定期的に言わなきゃと思ったり、あと今回自分はイーニーミーニーバービーモーをちゃんと聞いてみたらすごく良かった。なのであまり語られないこのアルバムについて喋りたかった。それがモチベーションになってこの動画を作ってみようと思ったところはあります。はい、というわけで今回はバービーボーイズの紹介動画でした。ご視聴ありがとうございました。